ひょうちゃんは24。24かな。でかっ。24と22かな。24.5 でもいいかなと思うんだけどさ、今の私の靴が 24.5 なのね。どうする？どうする？22.5。どう？ぴったり。マジ？そんなに大きくなったりみ。22.5？ でかっ。しーちゃんも 24.5 履いてみたら？ほら、ぴったり。ほんと？22よりぴったり？もちゃん足大きいな。 24.5 どう？ちょっと大きい？ちょっと大きい。そっか、じゃあ24でいっか。リミは22じゃなくて本当 22.5 の方がいい？いや、上履きはさ、ああそうだね、結構もうここあるね、指ね、でかくなった。じゃあ22って22.5 と24買おうか。かわいい。なんか見せて。お、保温できるやつだね。すごい、2段。おお、すごい。あったかく、ずっとあったかいまま食べられるやつだよね。かわいい。ね、いいね。プーさん。好きだね、プーさん。ピーちゃんはこれでしょ。いや、もうこのピンクのやつ。大きさ的にも可愛いよね。大きさ的にも可愛いし。色も可愛いね。色可愛いの。好きそう。このピンクと灰色のコンビね。このコンビが可愛い。まあお弁当箱はね、またの機会に買いましょう。今ちょっとね、お弁当箱は必要ないのでね。なんかレトロミニ文具だって。可愛い。あ、しーちゃんこれ。このちっちゃい封筒、前お台場だっけ買ったの。そう、お台場で。お台場のなんかレトロなさ、雑貨屋さんでさ買ったよね。買った買った。かわいい。まだ残ってるよ。まだある。やばくないこの月謝袋みたいなの。かわいすぎる。ジャポニカ学習帳消しゴムもかわいい。リンゴ。すごいね。連絡帳の消しゴム持ってた。そうだね。これ何、りんちゃん、何のガチャポン？掃除道具。あ、お掃除道具、面白い。へえ。歌マロだって、すごい。面白いガチャある ね、 ね、すごい、いろんなものがね、かわいい。文房具はいいね。こっちにもガチャがあるよ。ん？このガチャは何？キャタツ？あ、すごい。ツールワゴンとかあるね。DIY だって。ホームセンター DIY。で、こっち側が文具だ。あ、こっち側が文具か？赤い方が文具。そうね、赤い方が文具だね。赤い方は多分、こっちがさっき言った DIY で、こっちが違うやつか。そう、で、ほら、ここに書いてある。あ、こっちか。ちょっと見えなかった。赤いな、こっちだね。ハサミとかあるね。鉛筆とかハサミとか。可愛い。折り紙まである。すごいな。なんかちっちゃいのとある。あ、可愛い。これはめっちゃ可愛いね。付箋だ。付箋だ。これ可愛いの？可愛い。付箋だ、可愛い。可愛い。柄が違う。ね。かわいい。わあ、かわいい。ね、これ付箋なんだね、すごね、ちょっと、うん、これ買いたいと思います。はい、付箋ですね。理科を選びました、しょうちゃんは。理科です。かわいい。これ付箋ってのがすごいね。ミニノートとかじゃなくて、ね、付箋っていうのがまたいいのね。最近ね、白い付箋を使ってて、うん、書き込めるのもいいよね。だよね。はい。ピンクで攻めていいかな。ピンクで攻めていいかな。いいんじゃない。しーちゃんはピンクで、リミは水色でしょ、どうせ。めちゃくちゃ恐竜があるんだけど。恐竜？恐竜。
すごい、ミラーと消しゴム。そう、なんかね、これ消しゴムにね、うん、ミラーがついてるの。リーちゃん、すごい、身だしなみいいね。ね、大人気だって、授業中もこっそり見ちゃえ。いいかも。リミこれ持ってるよね。シーちゃん白いやつだ。ちっちゃい。あ、かわいい。ちっちゃい。今ちっちゃいカバンだね。リミはこれにすればよかったのに。あ、この光ってるやつ？シーちゃんのテカテカ。そう、シーちゃんのテカテカだけど、リミのはね、テカってんのやだやだよ、やだって言いそうだよねと思って。確かにやだ。でしょ？あなた目立つの嫌いかなと思って。これ。これ？見てこれとこれセット。ああ、私これリミ入る、このリミ入るやつ？うん。599円。678が入るやつ。ああ、そう、公園に行くときね、荷物置いとくと盗まれちゃうから、カバン持って遊ぶんだよね。これならスマホだけ入れられるね。リミのプーさんだっけ？うん。どう？これいいかね。いざとなればこれも取れる。うん、これ新学期から遊び行くとき使う？セットのままでいい。どうする？ふーちゃん。水かお茶？生茶だったらあるよ。生茶にするかレモンティーにするか。あ、生茶にするかレモンティーにするか。違うかな。どっちでもいいよ。生茶にしたか。うん。140円です。うん。で30円。超キラキラなんだけどね。新しいお金。令和2年だ。え、それ使わないでおくとかいいね。すぐ使っちゃいそうだけど。はい。
微妙に違うね。そう、微妙に、本当ワンポイントなんだけど。微妙に違うね。まあまあ、リミっぽいよね。後ろも違うよ。後ろも違うね。微妙に違うね。微妙に違うね。これが本当レジにて900円。あ、これ買う。しーちゃんはその色でいいの？うん、可愛くない？まあ、しーちゃんが可愛いならいいよ。はい、可愛くない？超可愛い。はい、はい、最後に雑巾買います。なんで3枚なの？4枚なんでよ。別に3枚でよくない？ていうかこんなにいらなくない？リミ、ね、なんでこんなに買うの？1個で大丈夫じゃない？なんで？3枚だけど、これ3枚で100円でしょ？そうだよ。3枚で100円。2枚。あ、しーちゃんね、学校にあるから、しーちゃんいらないんだって。じゃあリミの分だけしか今回買わないから、1個で大丈夫。リミちゃんの分だけ。OK？ OK？ 買いすぎだよ、9枚は。じゃがりこ食べるとき。これ使った？使ってないじゃん。全然食べようよ。でも手、パソコンとかさ、触ってると手汚したくないんだよね。手袋すればいいじゃん。手袋すんの？本読みながらやって。そうだよ。ほら、しーちゃん急に何、いい漫画になったら急になんかいいじゃんとか言い始めてるし。いいじゃん、これ買う。いや、でもいいやん。でもじゃがりこ食べないのよ、しーちゃんは。まずはい、じゃあ結局買うものを出してください。結局しょうちゃんはいちごタルトのチロルチョコ、はい、しーちゃんはハイチュウと、これなんだ、キャンディーボックス、お菓子をそれぞれ一つずつ買います。はい、あと雑巾、はい、じゃないよ、リミには2つで100円だから。私さ、チロルチョコがさ、あんま好きじゃないんだけどさ、このいちごタルトに惹かれたんだよね。いちごタルトは好きなんだよね。はい、行きましょう。それをチョコで再現できてるのかどうか。そうね、はい、本当はタルトもいなかったの。買っちゃいます。行きましょう。これもいい匂いかもしれない。どれ？新しくおろしたの？そう。っていうか前使ってたやつどうしたの？ん？それ分かってて言ってるのね。なくしました、公園で。公園でなくしました。あの時使ってさ、多分ね、置いちゃったのかな。でも入れたことなんだけど。帰りまーす。あーい。リミがどんどん高くなってく。